広山公園は、神奈川県逗子新宿の広山の頂上にある、逗子市立の都市公園である。広山の山頂に位置する公園である。眺望が良いことで知られ、三浦半島や相模湾の景色を一望できる。また園内では、日本ルや水鳥などの動物を飼育している。レストハウスが営業し、大崎公園、奈美子不動へと向かうハイキングコースも整備されている。戦時中は、 海軍の小壺広角砲台としてに連装12.7センチ、降角砲2機と降車装置を備えた指揮所が存在した。指揮所後にレストハウスを設け、砲台のすり鉢型の砲座跡をサルシャと展望台、花壇に利用している。関東の富士見百景、神奈川の継承50選及び神奈川の公園50選に選定されている。図紙都市公園条例広山公園。 神奈川県観光協会、池子の森寿司編集行政発行1993年2月20日、発行 P31、神奈川県の選定計、国土交通省関東地方整備局、2017年9月23日閲覧、神奈川の公園50選選定公演一覧、神奈川県、2017年9月23日閲覧、ありがとうございます。